序章。あなたが知らない風呂場の真実。今夜あなたがお風呂に入った時、もし歌を口ずさんでいたとしたら、それはただの気まぐれではないかもしれません。あるいはいつも無意識に歌っているという人も、その行動の意味をこれほど深く考えたことはないはずです。今日これからお話しすることは、音楽療法の研究室で発見されたこと、神経科学の最前線で明らかになったこと、そして何千年もの人類の歴史が証明してきたことです。それは一言で言えば、こういうことです。風呂で歌うという誰もが軽く見ているあの行動が、実は人間の脳と身体と心に対してこれ以上ないほど深いそして多層的な変化をもたらしているという事実です。この動画を最後まで見終えたとき、あなたは今夜のお風呂を全く違う目で見ることになるでしょう。そしておそらく、今まで以上に思い切り歌いたくなっているはずです。では始めましょう。第1章。なぜ人間は歌いたくなるのか、進化の視点から読み解く。まず最初に、根本的な問いから始めたいと思います。なぜ人間は歌うのか。それは単なる娯楽でしょうか、気晴らしでしょうか、それとも何か別の深い理由があるのでしょうか。人類学の研究によれば、人間が集団でリズムを刻む行為、すなわち踊ったり歌ったり行進したりすることが集団の結束を強め、社会的な連帯感を生み出す根源的なメカニズムであると論じられています。つまり歌はもともと一人で楽しむものではなく、集団が生き延びるための道具だったのです。進化の時間軸で見れば、人類がホモ・サピエンスとして誕生したのは約30万年前と言われています。その長い歴史の中で人間は言語が発達するよりも、はるか以前から声とリズムを使ってコミュニケーションをとってきたと考えられています。音楽と脳の関係を研究する神経科学者たちは、音楽は言語よりも古い人類のコミュニケーション手段であった可能性が高いと述べています。母親が乳児にあやすように歌いかけるあの行為は言語として意味を持たなくても、感情と意図を伝えることができる人間の原始的なコミュニケーション能力の表れです。これは何を意味するのか。つまり、歌うという行為は、人間の脳に生存に必要なものとして最初から組み込まれているのです。だからこそ、意識しなくても歌いたくなる瞬間が訪れる。お風呂の中でふと鼻歌が出てしまうのも、あなたの脳が何万年もかけて作り上げたプログラムに従っているに過ぎないのかもしれません。さらに重要なことがあります。脳科学と行動進化の研究では歌うことが人間の社会的な絆を深めるために、脳内のエンドルフィン系を直接活性化させることが明らかになっています。エンドルフィンとは、いわゆる脳内麻薬とも呼ばれる神経伝達物質で、痛みを和らげ、幸福感や高揚感を生み出す強力な化学物質です。通常、エンドルフィンが大量に分泌されるのは、激しい運動の後や、笑った時、あるいは恋愛初期の高揚感の中などとされています。しかし歌を歌うという行為もまた、このエンドルフィン系を活性化させる強力なトリガーになることが研究で示されています。そしてここに、お風呂という空間が絶妙に絡んできます。お風呂の中という、外界から完全に遮断された密閉空間、誰も見ていない、誰にも評価されない、純粋に自分だけのための空間、その特殊な環境が、歌うという行為の効果を何倍にも増幅させているとしたら、あなたはどう思いますか？この問いに、次の章から科学的に答えていきます。第2章、お風呂という空間の音響的魔法。お風呂の中で歌うと、なぜか自分の声がいつもよりうまく聞こえる。そう感じたことはありませんか？これは決して気のせいではありません。そこには、音響物理学と神経心理学が交差する、非常に興味深いメカニズムが働いています。まず、物理的な側面から説明しましょう。一般的な浴室は、タイル張りの壁、天井、床に囲まれた、比較的小さな密閉空間です。この構造が、音響工学的に見て非常に特殊な環境を作り出しています。タイルやコンクリートのような硬くて平滑な表面は、音をほとんど吸収せずに反射します。これを音響反射率が高いと言います。この高反射率の壁に囲まれた小空間ではあなたが発した声の音波が四方八方に反射し、複数の経路を経て時間差を持って耳に戻ってきます。この現象を残響と呼びます。一般的なリビングルームの残響時間がおよそ 0.3 秒から 0.5 秒程度であるのに対し、典型的な浴室の残響時間は 0.8 秒から 1.5 秒にも達することがあります。この残響が、あなたの声に豊かな広がりと厚みを与えているのです。音楽的に言えばこれはまるでプロの録音スタジオで使われるリバーブエフェクト、自然の物理現象として体験しているようなものです。しかしここで重要なのは、単に声がうまく聞こえるという表面的な現象だけではありません。自分の声が豊かに響き渡るという体験が、脳に対して特別な信号を送っているという点です。神経科学の研究によれば、人間の脳は自分自身の声の音質変化に対して、極めて敏感に反応します。具体的に言えば、自分の声が美しく響くと感じたとき、脳の報酬系、すなわち即座覚と呼ばれる領域が活性化し、ドーパミンの分泌が促進されるというのです。ドーパミンは、快楽、意欲、
達成感と深く結びついた神経伝達物質です。つまり浴室で歌うという行為は歌うことの喜びに加えて、自分の声が美しいという聴覚的フィードバックによる二重のドーパミン報酬を脳にもたらしているのです。これが、お風呂で歌うとなんとなく気持ちいい。もっと歌いたくなるという感覚の正体です。第3章、湿度と温度が声帯にもたらす科学的恩恵。お風呂の中で歌うと声が出やすいと感じる人は多いでしょう。これもまた、明確な生理学的根拠があります。声を生み出す声帯は、非常にデリケートな粘膜組織です。声帯の正常な機能には、適切な水分と温度の維持が不可欠です。声楽家や声優俳優といった声のプロフェッショナルたちが、収録前や公演前に必ず喉のウォームアップと保湿を行うのはこのためです。浴室内の環境は、声帯にとって理想的なコンディションを自然に作り出します。まず湿度について考えてみましょう。通常の室内環境の湿度は 40% から 60% 程度ですが、シャワーや湯船から立ち上る蒸気によって浴室内の湿度は 80% から 100% 近くに達することがあります。この高湿度の蒸気を吸い込むことで、声帯の粘膜が十分に潤い、声帯ひだの振動がスムーズになります。耳鼻咽喉科の臨床においても、蒸気吸入は声帯の炎症を和らげ、発声を楽にする効果があることが広く認められています。次に温度の影響です。熱いお湯に浸かることで、体全体の血行が促進されます。首や喉周辺の筋肉への血流も増加し発声に関わる後頭筋群が柔軟にほぐれます。声楽の世界では喉は筋肉のアンサンブルと言われるほど、発声は複数の筋肉の精妙な協調運動によって成り立っています。その筋肉群が温められてリラックスした状態であれば、普段よりも広い音域でより少ない力で豊かな声が出せるのは当然のことです。さらに、入浴による体温上昇は副交感神経を優位にさせる効果があります。副交感神経が優位になると、全身の筋肉が弛緩し、精神的な緊張も和らぎます。緊張が声に与える影響は甚大です。プレゼンや人前での発言で声が震えたり、声が出にくくなったりするのは緊張による交感神経の過活動が喉の筋肉を不必要に収縮させるためです。お風呂の中は、その正反対の状態です。体は温められ、筋肉は弛緩し、神経系はリラックスモードに切り替わっている。その状態での発声は、人間の声帯が本来持っている潜在能力を最大限に引き出す条件が、全て揃っているとも言えます。第4章、歌うことが脳に刻む神経の革命。ここからは、この動画の中で最も衝撃的かもしれない話をします。歌を歌うという行為が、脳に対して引き起こす変化についてです。神経科学の世界に神経可塑性という概念があります。これは、脳が経験や学習によってその構造と機能を変化させる能力のことです。かつて科学者たちは、脳の神経回路は成人になると固定されてしまうと考えていました。しかし20世紀後半以降の研究によって脳は何歳になっても適切な刺激によって新たな神経回路を形成し、既存の回路を強化し続けることができると明らかになりました。そして歌を歌うという行為はこの神経可塑性を促進する最も強力な活動の一つであることが、現在の脳科学では広く認められています。その理由を理解するために、歌うという行為がどれほど複雑な神経処理を要求するかを考えてみましょう。まず、旋律を生み出すために聴覚野が活性化します。歌詞を思い出すために記憶を司る海馬と前頭前野が連携します。音程を調整するために小脳が精密なフィードバック制御を行います。呼吸のタイミングを管理するために脳幹の呼吸中枢が働きます。声帯と口腔の形を変えるために、運動やが喉、舌、唇、顎の筋肉に指令を送ります。感情を伴って歌うために扁桃体と前帯状皮質が関与します。そしてこれらすべてを同時並行で、しかもリズムという時間的制約の中でこなさなければなりません。神経科学者の立場から言えば歌を歌うという行為は、脳の複数の領域が驚異的なまでに協調して動く究極のマルチタスク処理なのです。脳科学の研究者たちはこれを脳全体を使う活動と表現し、音楽を演奏したり歌ったりすることは脳にとっての総合トレーニングであると述べています。これはちょうど、一部の筋肉しか使わないマシンエクササイズと、全身の筋肉と神経系をフル稼働させる水泳を比べるようなものです。歌うことは、脳にとっての全身水泳なのです。さらに特筆すべきは、感情を込めて歌うことの効果です。感情的に意味のある体験は、扁桃体を通じて記憶の固定を促進するという研究が多数あります。つまり、感情を込めて繰り返し歌った歌詞やメロディは、感情を伴わない単純な暗記よりもはるかに強固に脳に定着するのです。受験生が語呂合わせや替え歌で暗記するのが効果的なのも、感情と音楽が記憶の定着を助けるというこの神経科学的原理に基づいているのです。お風呂という外部の刺激が遮断されたリラックスした環境の中で感情を込めて歌うことは脳の神経回路を組み替え、強化するためのコストゼロの最高のトレーニングセッションと言っても過言ではないでしょう。第5章、自律神経と歌声の深い関係。ストレス社会を生き抜く最強の武器。現代社会において、
ストレスは避けて通れない問題です。職場でのプレッシャー、人間関係の摩擦、将来への不安、情報過多による脳の疲弊、これらが積み重なることで、私たちの自律神経系は慢性的な乱れにさらされています。自律神経とは心臓の拍動、血圧、消化、体温調節など、意識的にコントロールできない身体機能を24時間管理し続けている神経系のことです。この自律神経には大きく2つの系統があります。一つは交感神経、もう一つは副交感神経です。交感神経はアクセル、副交感神経はブレーキと例えられることが多いですが、より正確に言えば交感神経は戦うか逃げるかの緊急モード、副交感神経は休息と回復のメンテナンスモードです。現代人の多くが抱える問題は、この2つのバランスが崩れ、交感神経が過剰に優位な状態が続いていることです。常にエンジン全開で走り続けているような状態、これが慢性ストレスの正体です。では、歌を歌うことがどのように自律神経のバランスを整えるのか、ここで鍵となるのが呼吸です。歌うという行為は、本質的に呼吸の制御と深く結びついています。通常の会話や安静時の呼吸と比べて、歌う時の呼吸は根本的に異なります。歌う時は、深く大きく息を吸い込み、それをゆっくりとコントロールしながら吐き出します。このゆっくりとした深い呼気こそが、副交感神経を活性化させる最も直接的なトリガーの一つです。スウェーデンの研究者たちが学術誌に発表した研究では、合唱団員が一緒に歌うとき彼らの心拍数が驚くほど同期することが明らかになりました。さらにその研究では歌うことによって心拍変動、英語ではハートレートバリアビリティと呼ばれる指標が改善されることが示されました。心拍変動とは心拍と心拍の間隔の微細な変動のことで、これが大きいほど自律神経系が健康で柔軟な状態にあることを示します。心拍変動の低下は慢性ストレスやうつ病、心血管疾患のリスク増加と関連していることが多くの研究で示されており、逆に心拍変動を高めることがこれらのリスクを下げる可能性があると考えられています。つまり、歌うことは自律神経の健康指標そのものを改善する可能性があるのです。さらに、歌うことと迷走神経の関係も見逃せません。迷走神経は脳幹から始まり、心臓、肺、消化器官へと伸びる最長の脳神経で、副交感神経系の中心的な役割を担っています。近年の神経科学研究ではこの迷走神経の活性化が精神的安定、社会的つながりの感覚、そして炎症の抑制に深く関わっていることが明らかになっています。そして声を出すこと、特に歌うことは、後頭と咽頭の筋肉を通じて迷走神経を直接刺激する効果があるとされています。神経系の安全感覚と歌の関係を研究する神経科学者たちは声を使ったコミュニケーションと歌が神経系の安全感覚を高め、社会的つながりのシステムを活性化させると述べています。これは単なる気持ちの問題ではありません。神経学的なメカニズムとして、声を出すこと、歌うことが、私たちの神経系をより安全で安定した状態へと導くのです。お風呂という密閉された暖かい空間で、全身を温めながら深い呼吸で歌を歌う。この行為が自律神経系にとってどれほど強力なリセット効果を持っているか、今や科学的な観点からも明確に説明できるのです。それはまるで、乱れ切ったコンピューターの内部プログラムをシャットダウンして再起動させるようなものです。毎日のお風呂での一曲が、あなたの神経系にとっての日時メンテナンスになり得るのです。第6章、免疫システムへの驚くべき影響、歌が病気を遠ざける理由。ここで、多くの人が予想していなかったであろう話をします。歌を歌うことが、免疫システムに直接影響を与えるという研究結果についてです。ドイツの音楽心理学者たちが2004年に医学誌に発表した研究は、この分野における画期的なものでした。この研究ではプロの合唱団員を対象に合唱の練習をした日と同じ曲を CD で聴くだけにした日を比較し、唾液中の免疫グロブリン A の濃度を測定しました。免疫グロブリン A は粘膜免疫の主役ともいえる抗体で高校鼻孔咽頭などの粘膜に存在し、ウイルスや細菌が体内に侵入するのを防ぐ最前線の防衛システムです。研究の結果は明確でした。合唱の練習をした後には、SIGA の濃度が優位に上昇していたのです。一方で、同じ音楽をただ聴くだけでは、これほどの免疫応答は見られませんでした。これは非常に重要な示唆を含んでいます。音楽を受動的に楽しむことと能動的に歌うことは免疫系への影響という観点から見ると、全く異なる生理的反応を引き起こすということです。さらに同じ研究では、歌うことによってコルチゾールの濃度が低下することも確認されました。コルチゾールはストレスホルモンとも呼ばれ慢性的に高い濃度が続くと免疫機能の抑制、睡眠障害、記憶力の低下、体重増加など多岐にわたる健康被害をもたらすことが知られています。歌うことがコルチゾールを下げ SIGA を上げるという二重の免疫強化効果を持つという知見は、医学的な観点からも非常に価値のある発見です。加えて、入浴自体も免疫機能に対してポジティブな影響を与えることが知られています。
体温を一時的に上昇させることで、熱に弱いウイルスや細菌への抵抗力が高まります。また入浴後の体温の自然な低下が深部体温を下げ睡眠の質を向上させることも多くの研究で示されており、質の高い睡眠は免疫機能の回復に不可欠です。つまり、入浴による免疫強化効果と、歌うことによる免疫強化効果が、お風呂という空間の中で同時に発生しているのです。風邪をひきやすい季節、ストレスが溜まりがちな時期、そんな時こそ、お風呂で思い切り歌うことが、あなたの免疫システムにとって最も手軽で効果的なサポートになり得るのです。薬を飲むでも、サプリメントを取るでもなく、ただ湯船に浸かって、好きな歌を歌うだけで、これが科学の示す答えの一つです。第7章、メンタルヘルスと歌声。うつ不安孤独感への処方箋。次に、心の健康という観点から考えてみましょう。現代社会においてうつ病や不安障害は、世界的に最も一般的な精神疾患の一つとなっています。世界保健機関の報告によれば世界で3億人以上がうつ病に苦しんでいると推計されており、日本においても100人に約6人が生涯のうちにうつ病を経験すると言われています。この深刻な問題に対して、歌うことがどのような役割を果たし得るのか、音楽と幸福感の関係を研究した調査では定期的に歌を歌っている人々はそうでない人々と比べて自己報告による幸福感が優位に高く、ストレスや不安の感覚が低い傾向があることが示されています。特に注目すべきは一人で歌う場合とグループで歌う場合を比較した際に、どちらの条件でも心理的なウェルビーイングの向上が見られたという点です。つまり合唱団に参加するという社会的側面だけでなく、一人で歌うという行為それ自体にメンタルヘルスを改善する効果があるということです。これはお風呂で一人で歌うという行為の価値を直接的に支持する知見と言えます。心理学的なメカニズムとしては、まず注意の焦点化という観点が重要です。私たちの心が落ち込んでいるとき、不安を感じているとき、意識は往々にして過去の後悔や未来への恐れに向いています。心理学ではこれを反数思考と呼び、うつや不安を悪化させる主要な認知パターンの一つとされています。歌を歌うという行為は、音程、リズム、歌詞、呼吸という複数の要素に同時に注意を向けることを要求します。その結果として、反数思考の連鎖が自然に断ち切られます。これは、マインドフルネス瞑想が今この瞬間への注意によって反数思考を止めるのと非常によく似たメカニズムです。歌うことは、音楽というメディアを通じた動的なマインドフルネス実践と言えるかもしれません。また、自分の感情と一致した歌を選んで歌うことには、感情の外在化と言語化という心理的効果があります。悲しい時、悲しい歌を歌うこと、怒りを感じている時、激しい曲を全力で歌うこと、喜びに満ちている時、楽しい歌を歌うこと、これらはすべて、内側にある感情を声と音楽という形に変換して外に出すという、一種の感情表現療法です。感情を適切に表現し、外に出すことが心理的健康にとって重要であることは、多くの心理療法の流派が一致して認めるところです。お風呂という完全にプライベートな空間は、他者の目を気にすることなくどんな感情も声に乗せて解放できる究極の感情表現の場です。泣きながら歌っても構わない。叫ぶように歌っても構わない。ただただ感情の赴くままに歌い続けることがその日に積み重なった感情の檻を溶かし、心をリセットする最も自然な方法の一つなのです。第8章、記憶力、集中力、創造性。歌が知的能力を底上げするメカニズム。あなたは10年以上前に聴いた曲の歌詞を、今でもほぼ完璧に覚えていることはありませんか？一方で、つい昨日読んだ本の内容は、もうすでにかなり曖昧になっていたりしませんか？この現象は、偶然でも個人差でもありません。脳科学的に見て音楽と記憶の結びつきは通常のテキスト情報と記憶の結びつきとは根本的に異なるメカニズムによって成り立っているのです。記憶の研究者たちは情報を記憶に定着させる際に複数の感覚モダリティを同時に使うほど記憶の痕跡が強固になるという多重符号化の原理を明らかにしています。歌を歌うとき私たちは音程という聴覚情報、リズムという時間的パターン情報、歌詞という言語情報、そして感情という情動情報を同時に処理しています。さらに歌いながら体が自然と動く場合には、運動感覚という身体情報まで加わります。これだけ多くのモダリティが同時に記憶の符号化に関与するのであれば、歌として覚えた情報が通常の暗記よりもはるかに強く長く記憶に残るのは必然です。感情と結びついた情報は扁桃体を介して海馬に強く印象づけられ、長期記憶として定着しやすいことが脳科学の研究で示されています。そして音楽は、人間の感情システムを最も効率的に活性化させるメディアの一つです。感情を込めて歌を歌いながら何かを覚えようとすることは、脳の記憶システムを最大限に活用した科学的に理にかなった学習法なのです。次に集中力への影響について考えてみましょう。一見すると、歌を歌いながら何かに集中するというのは矛盾しているように思えます。しかし実際には、歌うという行為が終わった後の脳の状態が、
集中力にとって非常に好ましいものになっているのです。デフォルトモードネットワークという概念があります。これは、私たちが特定の課題に集中していないとき、いわゆるぼんやりしている状態の時に活発になる脳のネットワークです。このネットワークが活性化している時、脳は過去の経験を統合し将来のシナリオをシミュレートし、創造的なアイデアを生み出す作業を行っています。重要なのはこのデフォルトモードネットワークが適切に機能するためには、脳が十分にリラックスした状態にある必要があるという点です。慢性的なストレスや過負荷の状態では、このネットワークは正常に機能しません。歌を歌うことは、副交感神経を活性化させ、コルチゾールを低下させ、脳をリラックスした状態へと導きます。その結果として、デフォルトモードネットワークが最適に機能できる神経科学的な環境が整うのです。お風呂で歌い終わった後になんとなくアイデアが浮かびやすかったり、頭がすっきりして考えがまとまりやすくなったりした経験はありませんか？それはまさに歌うことによってデフォルトモードネットワークが活性化された状態、すなわち脳が創造的思考のための最適モードに入った状態の表れなのです。歌うことは、脳をリラックスさせながら同時に活性化させるという、一見相反する2つの状態を同時に実現できる稀有な活動です。それがお風呂という最高にリラックスした環境で行われるとき、あなたの脳はおそらくその日の中で最も創造的で自由な状態になっています。第9章、声と呼吸が作り出す体内リズム、心臓と脳の同期現象。ここで少し視点を変えて、歌うことが体の内部に作り出すリズムの同期という現象について話しましょう。人間の身体は様々なリズムで動いています。心臓は一定のリズムで拍動し、肺は一定のリズムで膨らんだり縮んだりし、脳波は様々な周波数で振動しています。健康な状態では、これらの体内リズムはある程度同期して、協調的に機能しています。ところがストレス、睡眠不足、不規則な生活などによってこれらのリズムの同期が乱れると、様々な身体的、精神的な不調が現れやすくなります。歌うことは、この体内リズムの同期を促進する効果があります。その中心的なメカニズムは、ゆっくりとした深い呼吸です。歌う時の呼吸パターンは、通常の呼吸よりも大幅にゆっくりとした深い呼吸を伴います。一般的な安静時の呼吸数は1分間に12回から20回程度ですが、歌う時の実効的な呼吸数はその半分以下になることがあります。この呼吸の原則が心拍数の変動パターンに影響を与え、心臓と呼吸のリズムが同期する呼吸性、動静、不整脈と呼ばれる現象を促進します。これは決して不健康な不整脈ではなくむしろ自律神経系が健全に機能している証拠であり、この現象の振幅が大きいほど心血関係の健康状態が良好であることを示します。また、脳波の観点からも興味深い現象が起きています。リラックスした集中状態で現れるアルファ波は瞑想中や創造的な思考の際に活発になることで知られていますが、歌うことでもこのアルファ波が増加することが脳波計測研究で示されています。つまり歌うことは、脳を瞑想に近い状態へと導く可能性があるのです。呼吸が整い、心拍が安定し、脳波がアルファ波優位になる。この3つが同時に起きている状態は人間の身体が最もバランスの取れたホメオスタシスと呼ばれる恒常性の維持が最適化された状態と言えます。毎日のお風呂での歌が、あなたの心臓と脳と呼吸の三者を強調させ、体の内側から健康のリズムを作り出しているとしたら、それは日々の健康管理において、これ以上なくシンプルで、かつ深い意味を持つ習慣と言えないでしょうか。第10章、声を出すという行為の社会的哲学的意味。ここまで主に生物学的、神経科学的な観点から歌うことの効果を見てきました。しかしこの章では少し視野を広げて声を出す、歌うという行為が人間の存在にとってより深い次元でどのような意味を持つのかについて考えてみたいと思います。声による表現は人間の自己認識と他者認識を媒介する根本的なメディアです。私たちは声を通じて自分の内側にある思考と感情を外側の世界に送り出し、他者と共有します。しかし声は単に情報を伝達するツールではありません。声そのものが話している人の感情状態、健康状態、年齢、文化的背景、そして性格の一端を反映します。声はその人そのものの表現なのです。そして歌声は通常の話し声よりもさらに深い次元でその人の内側を反映します。なぜなら歌うことは日常的なコミュニケーションの文脈から解放された純粋な感情と声の結びつきだからです。お風呂で一人で歌うとき、あなたは誰かに何かを伝えようとしているわけではありません。評価されることを期待しているわけでも、何かを証明しようとしているわけでもありません。ただ声を出したいという、最も根源的な衝動に従っているだけです。この純粋さの中に、実は非常に深い自己表現と自己需要のプロセスが宿っています。心理学では、自己概念と実際の経験が一致している状態が、
心理的健康の核心にあるとされています。お風呂で歌うという行為は社会的な役割や期待から完全に切り離された空間で、ありのままの自分の声をありのままの自分の感情と一致させるという体験でもあるのです。誰かに聞かせるためではなく、採点されるためでもなく、ただ自分のために歌う。この行為は自分自身との深い対話であり、自己需要の実践でもあります。さらに声と自己同一性の関係について考えると、声は私たちが最初に世界と対話する手段でした。生まれた瞬間の産声から始まり、泣くことで欲求を伝え、笑うことで喜びを表現し、話すことで思考を共有してきました。私たちの人生の物語は声と共にあります。その声を制約なく解放できる場所、それがお風呂という密室空間の持つ本質的な価値の一つかもしれません。現代社会において、私たちは声を出す機会を実は大幅に制限されています。職場では適切なトーンと音量で話すことが求められ、公共の場では静かにすることが求められ、住宅環境では近隣への配慮が必要です。歌いたいと思っても、誰かに聞かれるかもしれないという恥ずかしさや、上手くないからという自己評価が邪魔をします。しかしお風呂の中だけは違います。防音性の高い浴室の壁に守られ流れる水の音にカバーされ、蒸気に包まれたその空間は現代社会において最後に残された声の自由地帯と言えるかもしれません。その自由地帯を最大限に活用すること、それがお風呂で歌うという行為の最も深い意味の一つなのです。第11章、年齢と歌声。老化防止と認知症予防への意外な効果。ここからは歌うことが年齢を重ねることによって生じる様々な変化、特に脳の老化と認知機能の低下に対してどのような保護効果を持つのかについて深く掘り下げていきます。日本は世界でも最も急速に高齢化が進んでいる国の一つです。厚生労働省の推計によれば2025年には認知症患者数が大幅に増加すると予測されており、認知症の予防と対策は国家的な課題となっています。この深刻な状況の中で歌うことが認知症の予防と進行抑制に貢献できる可能性があるという研究結果は非常に注目に値します。定期的に歌を歌う高齢者はそうでない同年代の高齢者と比べて言語記憶実行機能注意制御といった認知機能の指標が優位に高いことが複数の研究で示されています。なぜ歌うことが認知機能を保護するのか。そのメカニズムの一つは認知的予備脳という概念で説明できます。認知的予備脳とは脳が損傷や老化によるダメージを受けてもそれを保証する能力のことです。教育水準が高い人や知的に複雑な職業についてきた人は認知的予備脳が高く、同程度の脳の物理的損傷があっても認知症の症状が現れにくいことが知られています。歌うことは先述の通り、脳の多くの領域を同時に活性化させる活動です。長期にわたって定期的に歌い続けることは、脳の神経ネットワークを複雑に発達させ、認知的予備脳を蓄積させる可能性があります。つまり、若い頃から毎日お風呂で歌い続けることは、将来の認知症リスクを下げるための長期的な脳への投資になり得るのです。また音楽と記憶の関係という観点からは、アルツハイマー型認知症の患者に対する音楽療法の研究が非常に興味深い知見を提供しています。アルツハイマー型認知症ではエピソード、記憶すなわちいつどこで誰と何をしたかという個人的な記憶が早期に失われていきます。しかし音楽の記憶、特に強い感情的体験と結びついた音楽の記憶は、他の記憶が失われた後も比較的長く保持されることが多くの臨床報告で示されています。これは音楽の記憶が脳の異なる神経回路に保存されており、アルツハイマー病が主に犯す海馬や前頭前野の損傷の影響を受けにくいためだと考えられています。また声を出すこと、歌うことには、呼吸機能の維持という観点からも加齢への抵抗効果があります。加齢に伴い、横隔膜や肋間筋などの呼吸筋は弱化し、肺活量は低下していきます。この呼吸機能の低下は、体内の酸素供給能力を下げ、脳への酸素供給にも影響します。定期的に歌うことは、呼吸筋を鍛え、横隔膜の柔軟性と強度を維持する効果があります。声楽を長年続けている高齢者が同年代の非歌唱者と比べて肺活量が大きく保たれているというデータは、音楽療法の分野では広く知られています。毎日のお風呂での歌が脳の神経ネットワークを維持し、認知的予備脳を蓄積し呼吸機能を保ち感情的な記憶を豊かにし続けるとしたら、それはどんなサプリメントや健康食品よりも、長期的で根本的な老化対策になり得るのではないでしょうか。第12章、子供と歌声。言語発達、感情発達、社会性への影響。歌うことの効果は、高齢者だけに限りません。むしろ、人生の最も早い段階、すなわち乳幼児期から学童期にかけての子供たちにとって、歌うことは発達の根幹に関わる活動です。発達心理学の観点から見ると、
歌うことは言語発達に対して非常に強力な促進効果を持つことが多くの研究で示されています。幼児期に歌い聞かせを多く受けた子供たちはそうでない子供たちと比べて語彙の習得が早く、音韻認識能力すなわち言葉の音の構造を理解する能力が高いことが示されています。音韻認識能力は後の読み書き能力の発達と強い相関があることが知られており、幼児期における歌の体験が学習能力の基盤を形成する可能性を示唆しています。また、歌うことは子供の感情発達にも深く関与しています。子供たちは歌を通じて、喜び、悲しみ、怒り、恐れといった様々な感情を安全な文脈の中で体験し、表現することを学びます。童謡や民話を題材にした歌には人生の様々な側面が凝縮されており、子供たちはそれらを歌うことで感情の語彙と感情への対処法を無意識のうちに身につけていくのです。さらに興味深いのは、子供たちがお風呂で歌うことの特別な意味です。お風呂の時間は、特に幼い子供にとって、親との1対1の親密な時間であることが多いです。その場で一緒に歌を歌うという体験は、単なる音楽活動を超えて、愛着関係の形成と強化に寄与します。愛着理論の観点から見ると安定した愛着関係は子供の精神的健康と社会的発達の基盤であり、その形成を支援するあらゆる活動には非常に大きな価値があります。お風呂という温かく安全な空間で大好きな親と一緒に歌うという体験は、子供の脳と心に安全感とつながりの感覚を深く刻み込みます。これは単なる楽しい思い出ではなく、その子の神経系の発達パターンそのものに影響を与える可能性のある深い体験なのです。また、子供が一人でお風呂で歌うことにも重要な意味があります。誰にも聞かれない空間で自由に声を出し、自由に歌うという体験は、自己表現能力と自己肯定感の発達を支援します。特に学校という評価の場で常に他者の目にさらされている子供たちにとって完全にジャッジメントフリーな自己表現の場は、精神的な健康を保つ上で非常に価値があります。お風呂での歌声が、その子の自己表現の種を育て、将来の創造性と感情的知性の基盤となっている可能性があります。第13章、実践編、お風呂での歌を最大化する7つの方法。ここまで、お風呂で歌うことの多面的な効果を科学的哲学的な観点から詳しく見てきました。この章では、より実践的な視点に立って、お風呂での歌体験をさらに豊かで効果的なものにするための具体的な方法をお伝えします。第1の方法は、意図を持って入浴することです。ただ体を洗うためにお風呂に入るのではなく、今日は自分の声と呼吸を整えるために入浴するという意図を持つことでその体験の質が根本的に変わります。心理学ではプライミング効果と呼ばれる現象があり、ある活動を行う前にその活動の意義や目的を意識することでその活動から得られる効果が増大することが示されています。お風呂に入る前に今日は思い切り歌ってリフレッシュしようという小さな意図を持つだけであなたの脳は、すでにその体験に向けて準備を始めるのです。第2の方法は、選曲に戦略を持つことです。歌う曲は、その日の自分の感情状態や目的に合わせて選ぶと、より大きな効果が得られます。ストレスを発散したい日には、テンポが速く、声量を使える曲を選ぶことで感情のカタルシスが得やすくなります。逆に心を落ち着けてリラックスしたい日にはゆっくりとしたバラードや馴染み深い曲を選ぶことで、副交感神経が優位になりやすくなります。第3の方法は、呼吸を意識することです。歌うときに、特に息を吸い込む瞬間と、ゆっくりと吐き出す瞬間を意識してみてください。お腹が膨らむ腹式呼吸を意識することで、横隔膜がより大きく動き、迷走神経への刺激が強まります。第4の方法は、声の共鳴を感じることです。歌いながら、声が胸や頭や鼻のあたりで共鳴する感覚に注意を向けてみてください。胸に手を当てて、振動を感じながら歌うことも効果的です。この身体感覚への注意は、マインドフルネスの実践と同様の効果をもたらし、歌うことへの没入感と現在への集中力を高めます。第5の方法は、感情を解放することです。お風呂の中では誰にも聞かれないという安心感を最大限に活用してください。うまく歌おうとする必要はありません。音程が外れても、声が裏返っても、全く構いません。むしろ、感情のままに声を出すことに集中してください。その感情を声に乗せて解放することが、感情の浄化と自律神経の回復につながります。第6の方法は、新しい曲に挑戦することです。慣れ親しんだ曲を歌うことも素晴らしいですが、定期的に新しい曲特に少し難しい曲に挑戦することで脳への認知的刺激が増します。新しい旋律を覚え、難しいリズムをマスターしようとするプロセスは、脳の神経可塑性を促進し、認知機能のトレーニングになります。第7の方法は、歌い終わった後の静寂を味わうことです。歌い終わった後、少しの間、静かに浴槽に浸かって、自分の体と心の状態を感じてみてください。呼吸が整い、体が温まり、心が落ち着いた状態の中で、
今日感じたことや気づいたことを静かに観察する。この歌の後の静寂はデフォルトモードネットワークが最も活発に動くタイミングであり、創造的なアイデアや大切な気づきが訪れやすい瞬間です。第14章、歌声と社会的絆、孤独という現代病への処方箋。現代社会が抱える最も深刻な問題の一つとして、近年急速に注目されているのが孤独です。イギリスでは2018年に孤独担当大臣というポストが新設され、日本でも2021年に孤独孤立対策担当大臣が任命されました。これらの出来事は孤独がもはや個人の感情的な問題ではなく、社会全体で対処すべき公衆衛生上の危機であるという認識が世界的に広まっていることを示しています。孤独の研究によれば、慢性的な孤独感は喫煙や肥満と同程度、あるいはそれ以上に死亡リスクを高める可能性があるとされています。孤独は免疫機能を低下させ、炎症マーカーを上昇させ、睡眠の質を悪化させ、認知機能の低下を加速させます。これは単に寂しい気持ちの問題ではなく、細胞レベルで身体に影響を与える深刻な健康リスクなのです。様々なコミュニティ活動への参加が参加者の社会的絆と幸福感にどのような影響を与えるかを比較した研究では、合唱への参加が最も速い速度で最も強い社会的絆の形成をもたらすことが示されています。特に注目すべきは合唱参加者が他の活動参加者と比べてわずか数回のセッションで、見知らぬ人との間に深い親密感を感じるようになったという点です。この急速な絆の形成は、共に歌うことによるエンドルフィンの同期的な分泌と、心拍動機減少によるものと考えられています。共に歌うことは、言葉を超えた生理的なレベルで人々をつなぎ、私たちは同じ存在だという根源的な一体感を生み出すのです。しかしここで重要な問いがあります。一人でお風呂で歌うことは、この社会的絆の側面においてどのような意味を持つのでしょうか。一見すると、孤独の解消とは無関係に思えます。しかし心理学的に見ると、一人での歌唱もまた、孤独への対処として重要な機能を果たします。その理由の一つは、歌うことが想像上の社会的つながりを活性化させるからです。私たちが歌を歌うときその歌を作った人、その歌をかつて一緒に歌った人、その歌を聴いて感動を共有した人たちの記憶や存在を無意識のうちに召喚しています。実際の物理的な接触がなくても、音楽という媒体を通じてつながっている感覚を体感することができるのです。もう一つの理由は、歌うことが自己との対話を深め、自己需要を促進するという点です。孤独の苦しさの多くは、自分自身との関係が希薄であることに起因しています。一人でお風呂で歌うことは、自分の声と向き合い、自分の感情を声に乗せて表現し、自分自身と深くつながる時間です。この内的なつながりが深まることで、外的な孤独感が和らぐという逆説的な効果があります。自分自身と仲良くなれれば、一人でいることは孤独ではなく、豊かな内的世界との対話の時間になります。お風呂での歌は、自分という最も身近な存在との関係を育てる、静かで深い実践なのかもしれません。第15章、音楽療法の現場から、歌が変えた命の記録。音楽療法は音楽の持つ生理的、心理的、社会的な効果を意図的に活用して、人々の健康と生活の質を向上させることを目的とした専門的な医療補助分野です。世界音楽療法連盟によれば音楽療法は現在世界50カ国以上で実践されており、がん、認知症、うつ病、発達障害、脳卒中後のリハビリテーションなど多岐にわたる状況で使用されています。特に歌唱を用いた音楽療法は、その中でも最も広く応用されている手法の一つです。脳卒中後のリハビリテーションにおける歌唱の活用は、医療現場での音楽療法の中でも特に劇的な効果が記録されている分野です。ブローカヤと呼ばれる言語産生を担う脳の領域が損傷されると、言語障害が生じることがあります。重度の場合、患者は言葉を話すことができなくなります。しかし興味深いことに、言語機能が失われた後も、歌を歌う能力が保たれるケースが多く報告されています。これは言語と音楽が脳の異なるネットワークによって処理されているためで、言語を担うネットワークが損傷しても音楽を処理するネットワークが無傷であればメロディに乗せた発話が可能なのです。この現象を応用したのがメロディックイントネーションセラピーと呼ばれる音楽療法の手法で、言語障害患者がメロディに乗せて言葉を発することで次第に通常の発話能力を回復していく訓練法です。また、パーキンソン病のリハビリテーションにおいても、歌唱とリズムの活用が注目されています。パーキンソン病は、脳内のドーパミン産生細胞が失われることで、運動の開始と制御が困難になる神経変性疾患です。音楽のリズムに合わせて歌いながら歩くことで、これらの症状が著しく改善する場合があることが報告されています。音楽のリズムが外部からの時間的な足場として機能し、損傷した内部の運動リズム生成システムを補完するのです。これらの臨床的な知見は、日常的にお風呂で歌うことの意義を、
健康な人々にとっても改めて照らし出します。病気になってから音楽の力を借りるのではなく、健康な今から日常的に歌うことで脳と身体の神経系を豊かに発達させ、将来の様々な健康リスクに対する備えを積み重ねていく。これが予防医学的な観点から見た毎日のお風呂での歌の深い意義です。第16章、歌声と睡眠。夜のお風呂での歌が作る最高の眠りへの道。多くの人が夜にお風呂に入ります。そして夜のお風呂での歌には特別な効果があります。それは睡眠の質への影響です。現代社会において睡眠障害は深刻な問題となっています。日本の調査では成人の約 20% が慢性的な睡眠問題を抱えているとされており、睡眠不足による生産性の低下は社会全体に影響を与えています。質の高い睡眠は身体の修復、免疫機能の回復、記憶の固定、感情調節など人間の健康と機能の根幹をなします。睡眠の質を高めるためには就寝前に深部体温を適切に下げることが重要です。人間の脳は体温が下がるにつれて眠気を感じるようになっており、深部体温の低下が入眠のシグナルとなります。入浴はこのメカニズムを利用した最も効果的な睡眠改善法の一つです。入浴によって一時的に体温を上昇させた後、お風呂から上がると皮膚からの放熱によって急速に体温が低下します。この体温の急激な低下が脳に強い眠気のシグナルを送り、スムーズな入眠を促します。就寝の90分前に入浴するのが効果的というデータがあり、これはその後の体温低下のタイミングが就寝時刻と合致するためです。ここに歌うことの効果が加わります。歌うことは副交感神経を活性化させ、コルチゾールを低下させ、ドーパミンとエンドルフィンの分泌を促します。この神経科学的な変化は、心身のリラックスと睡眠への移行を促進します。さらに、歌うことによる感情の解放効果も睡眠の質に貢献します。寝つけない夜の多くは、その日に処理しきれなかった感情や思考が頭の中をぐるぐると巡り続けることが原因です。夜のお風呂で思い切り歌うことで、蓄積された感情のエネルギーが声と音楽として外に放出され、就寝前の心の状態が整います。また特定の曲を夜のお風呂での歌のレパートリーとして定着させることで、その曲が就寝前のルーティンの一部となり、脳にとっての眠りの合図としての機能を持つようになります。これは行動心理学でいう刺激制御法の応用であり、特定の刺激と睡眠への移行を繰り返し結びつけることで、その刺激が睡眠を促進するようになるのです。毎晩お風呂で同じ曲を歌い、その後床につくというルーティンを続けることで、その曲を歌い終わった瞬間から脳は自動的に睡眠モードへの移行を開始するようになります。これは薬に頼らない最も自然で副作用のない睡眠改善法の一つと言えるでしょう。第17章、歌声とホルモン。体内の化学反応が人生を変える。この章では歌うことが体内のホルモンバランスに与える影響についてより詳しく掘り下げていきます。人間の感情、行動、健康状態の多くは体内を循環するホルモンという化学物質によって制御されています。ホルモンは微量でも強力な生理的効果を持ち、気分エネルギーレベル、免疫機能、代謝、睡眠、さらには人間関係のあり方にまで影響を与えます。まず最初に取り上げるのはオキシトシンです。オキシトシンは愛情ホルモンあるいは絆ホルモンとも呼ばれ、母子間の愛着、形成、恋愛、感情、友情、信頼感といった社会的なつながりの感覚と深く結びついたホルモンです。通常、オキシトシンは身体的な接触、例えばハグや握手、あるいは授乳などによって分泌が促進されます。しかし研究では、歌うことがオキシトシンの分泌を促進することが示されています。歌唱とオキシトシンの関係を調べた研究では、歌うことによって唾液中のオキシトシン濃度が上昇することが確認されています。これは歌うという行為が身体的な接触を伴わなくても、社会的なつながりの感覚をもたらすホルモン的な基盤を活性化させることを意味します。一人でお風呂で歌う場合でも、オキシトシンの分泌が促される可能性があります。なぜならオキシトシンの分泌は身体的な接触だけでなく、温かさ、安全感、リラックスといった感覚全般によっても促進されるからです。温かいお湯に包まれながら、自分の好きな歌を感情を込めて歌うという体験は、まさにこれらの条件を満たしています。次に注目すべきホルモンはセロトニンです。セロトニンは幸福ホルモンとも呼ばれ、気分の安定、幸福感、自己肯定感と深く関わっています。セロトニンの分泌不足はうつ病や不安障害と強く関連しており、多くの抗うつ薬がセロトニンの脳内濃度を高めることを作用基準としています。歌うことは、複数の経路を通じてセロトニン系に影響を与えます。リズムに合わせた反復的な呼吸運動はセロトニンの分泌を促進することが知られており、歌う時の規則的な呼吸のリズムもこのメカニズムに関与していると考えられます。そして戦術のエンドルフィンとドーパミンについても改めて整理しましょう。エンドルフィンは痛みを和らげ、幸福感と高揚感をもたらし、ドーパミンは達成感、意欲、
快楽と結びついています。歌うことによってこれらの両方が同時に分泌されるという状況は、人間の神経科学的な快楽回路が同時に2方向から活性化されている状態です。薬物や刺激物に頼ることなく自分の声と音楽だけでこれほど豊かな神経科学的な変化を引き起こせるということは、改めて驚くべき事実ではないでしょうか。毎日のお風呂での歌が、あなたの体内ホルモンの還元楽団を、最も美しいハーモニーへと調律し続けているとしたら、それはどんな健康法よりも根本的で、どんな薬よりも副作用のない自己ケアの実践と言えるのです。第18章、文化と歌声。世界中の人々がお風呂で歌い続ける理由。お風呂で歌うという行為は、実は特定の文化や地域に限らない、普遍的な人間の行動です。日本では鼻歌という言葉があり、特に入浴中の歌唱を指す文化的な認識があります。アメリカではシャワーシンガーという言葉が日常語として定着しており、シャワーを浴びながら歌うことは多くの人が自然に行う行為として広く認知されています。ブラジルでは音楽が日常生活の中に深く溶け込んでおり、バスルームでの鼻歌は生活の一部です。これらの文化的な多様性の中に、一つの普遍的な真実が見えてきます。お風呂という空間は、文化を超えて、人間が最も自然に歌を歌う場所の一つであるという事実です。なぜこれほど普遍的に、異なる文化の人々がお風呂で歌うのでしょうか。文化人類学的に見るとお風呂という空間が持つ構造的な特徴が、歌唱を促進する環境を普遍的に作り出しているからだと考えられます。それは戦術の音響効果であり、温熱環境であり、プライバシーの保護であり、日常の役割や責任からの一時的な解放です。これらの要素は、文化を問わず人間の歌唱衝動を解放する触媒として機能します。また、水との関係性という観点も興味深いです。人類学者たちは、水が世界中の文化において清めと浄化の象徴として機能していることを指摘しています。多くの文化的宗教的伝統において水は心身を清める媒体として位置づけられており、水による清めの行為には声や歌が伴うことが多いです。お風呂での歌が単なる気晴らしを超えた、深い文化的精神的意味を持つ可能性はこの普遍的な水と声の結びつきの中に見出せるかもしれません。世界中の人々が文化を超えてお風呂で歌い続けるという事実は、この行為が人間の本質的な欲求と深く結びついていることの証拠です。それは美しく響く声への欲求であり感情を解放したいという衝動であり、水と歌によって自分を清め更新したいという根源的な願望なのかもしれません。第19章、歌声と呼吸筋。見落とされてきた身体トレーニングの側面。この章ではこれまであまり注目されてこなかった側面すなわち歌うことが、呼吸器系と体幹の筋肉群に与える身体トレーニング効果について詳しく見ていきます。歌うことが一種の身体運動であるという認識は、意外にも一般にはあまり広まっていません。しかし声楽家や合唱団員が自分たちの活動をスポーツに近い身体的な訓練と表現することは珍しくなく、その認識には十分な生理学的根拠があります。まず横隔膜について考えてみましょう。横隔膜は肺の下に位置する大きなドーム型の筋肉で、呼吸の主役ともいえる筋肉です。通常の安静時呼吸では横隔膜はわずか数センチの範囲で上下するだけですが、歌う時の深い腹式呼吸では横隔膜がはるかに大きく力強く動きます。横隔膜の筋力と柔軟性を維持することは呼吸機能の維持だけでなく、体幹の安定性姿勢の改善、さらには消化機能にまで影響することが知られています。横隔膜は副口内臓器のマッサージを行う役割も持っており、深い呼吸による横隔膜の大きな動きが腸の蠕動運動を促進するという説もあります。次に肋間筋について考えてみましょう。肋間筋は肋骨と肋骨の間に位置する筋肉群で、胸郭を広げたり縮めたりする役割を担います。歌う時の深い吸気と制御された呼気は、この肋間筋に対して通常の呼吸よりも大きな負荷をかけます。定期的に歌うことは、この肋間筋を強化し胸郭の可動域を維持する効果があります。加齢とともに胸郭の硬化と肺活量の低下が進む中で、定期的な歌唱が呼吸器系の老化に抵抗する可能性は非常に興味深いです。また声帯そのものも、使わなければ機能が低下していく筋肉組織です。加齢に伴う声の衰えは、声帯の筋力低下と弾力性の低下によるものが大きいとされています。定期的に歌うことは、声帯筋を鍛え、その弾力性と機能を維持するための最も自然なトレーニングです。さらに、体幹全体への影響も見逃せません。腹式呼吸で力強く歌うとき、腹部の深層筋群、特にインナーユニットと呼ばれる腹横筋多裂筋、骨盤底筋群が強調して働きます。これらの深層筋群は、背骨を安定させ、正しい姿勢を維持するための基盤となる筋肉群であり、腰痛予防にも深く関わっています。最後に声道、すなわち口腔、咽頭、口頭の筋肉群についても触れておきましょう。これらの筋肉群は塩化機能すなわち飲み込む機能とも深く関わっており、加齢による塩化障害の予防という観点からも定期的な発声と歌唱は重要な意味を持ちます。誤嚥性肺炎は日本の高齢者の死因の上位を占める深刻な問題ですが、
その予防の一つとして声道の筋肉を日常的に使い続けることの重要性が言語聴覚士の間で注目されています。歌うことは全身の健康を支える筋肉群に対して楽しみながら行える自然なトレーニングである。この認識が広まればお風呂での歌は単なる気晴らしではなく、毎日の健康管理の重要な一部として位置づけられるべきものと言えるでしょう。第20章、グレーゾーンの真実、歌声が持つ影の側面。ここまで、お風呂で歌うことの多岐にわたるポジティブな効果について、科学的な根拠とともに詳しく見てきました。しかしこの動画がグレー心理学というテーマを掲げている以上、物事の光の側面だけでなく影の側面についても誠実に語る必要があります。グレー心理学とは白黒つけることのできない人間の複雑な心理と行動の現実を善悪の単純な二分法ではなく、より深くより多面的に理解しようとするアプローチです。では、歌うことの影の側面とは何でしょうか。最初に取り上げるのは、歌うことが時として感情の回避になり得るという問題です。歌うことが感情の処理と解放に役立つことは戦術の通りです。しかし同じ行為が、向き合うべき感情や問題から目をそらすための回避行動として機能することもあります。心理学では感情回避と呼ばれるこのパターンは短期的には不快な感情を和らげますが、長期的には感情の処理を妨げ心理的な成長を阻害する可能性があります。例えば深刻な人間関係の問題や解決すべき現実的な課題があるにもかかわらず、それと正面から向き合う代わりに毎晩お風呂で長時間歌い続けることで一時的な気分の向上を得ている場合、それは歌うことの恩恵ではなく問題の先送りになっている可能性があります。これは歌うこと自体の問題ではなく、その動機と使い方の問題です。自分が何から逃げているのかを意識しながら歌うことと、逃げていることすら気づかずに歌うことでは全く異なる心理的な結果をもたらします。第2の影の側面は、自己評価と歌声の関係です。多くの人が、お風呂以外の場所で歌うことに強い抵抗感を持っています。カラオケで歌うことを極度に恐れる人、人前で歌うことを考えるだけで冷や汗が出る人、この恐れの根底には、多くの場合、歌声を通じた自己評価と他者評価の問題が潜んでいます。お風呂という安全な空間で自由に歌えるのに一歩外に出ると完全に歌えなくなるという分には、その人の自己表現と評価恐怖の問題を象徴的に映し出していることがあります。グレー心理学的に見ればお風呂での歌が自己表現の解放をもたらす一方で、その解放があまりにもお風呂限定になることで日常生活での自己表現の貧困さが際立つという逆説が生まれます。第3の影の側面は、歌うことと依存の問題です。歌うことはエンドルフィン、ドーパミン、オキシトシンといった快楽と幸福感に関わるホルモンと神経伝達物質の分泌を促進します。通常は歌うことへの強い好みや習慣は健全な範囲内に収まります。しかし歌わないと強い不安や苛立ちを感じるという場合には、それがストレス対処の唯一の方法になっていないかどうかを振り返ることは重要です。健全な心理的柔軟性は様々な方法でストレスに対処できる能力であり、特定の行動への過度な依存はその柔軟性を損なう可能性があります。第4の影の側面として、声と自己イメージの乖離の問題があります。多くの人が、録音された自分の声を聞いて違和感や嫌悪感を感じた経験があるでしょう。これは、自分が普段聞いている自分の声と、外部に伝わっている実際の声の間に音響的な乖離があるためです。自分が聞いている自分の声は、骨伝導という内部の音響経路を含むため、実際よりも低く豊かに聞こえます。しかし録音された声は、他者が聞いているありのままの声です。お風呂での歌は、残響効果によってさらに美化された声で聞こえます。この美化された自己の声のイメージが、現実の声との間に大きなギャップを生み出すことがあります。これらの影の側面を認識することは、歌うことの価値を否定することではありません。むしろ、より深く、より意識的に歌うことの意味を理解するためのものです。光と影の両方を知った上で、それでも歌うことを選ぶとき、その選択はより豊かで、より自覚的なものになります。グレー心理学が教えることの一つは、物事の複雑さを認めることがその物事をより深く活用するための前提条件であるという事実です。第21章、声という最初の楽器、人類と歌声の哲学的考察。この章では、本題本全体を通じて最も哲学的な問いに向き合います。それは、声とは何か、そして歌うとはどういう行為なのかという根本的な問いです。人間が持つ楽器の中で、最初に生まれたものは何でしょうか。ギターでも、ピアノでも、バイオリンでもありません。それは声です。生まれた瞬間から死の直前まで、人間は声という楽器を持ち続けます。この楽器は購入する必要がなく、練習場所を選ばず、持ち運ぶ必要もなく、電源も不要です。そして最も重要なことに、この楽器はその持ち主の感情状態、健康状態、人生経験のすべてを音として体現する能力を持っています。現象学的な観点から見れば、声は身体が世界に向かって開く最も直接的な窓です。声を出すこと、特に歌うことは、
内側の世界と外側の世界の境界を溶かす行為です。内側にある感情、思考、生命エネルギーが声という形をとって外側の空間へと広がっていく。この現象は物理的には音波の電波ですが、存在の観点からは自己の拡張と言えます。あなたの声があなたを超えて空間へと広がっていくとき、あなたの存在はその声の届く範囲まで拡大しています。お風呂という密閉空間での歌声は、四方の壁に反射して戻ってきます。自分が発したものが自分に返ってくるという、深い自己との対話の構造がそこにあります。また、声と呼吸の関係から見ると、歌うことは文字通り息をすることの延長です。呼吸は命の根本であり、その呼吸に声とメロディを乗せることは、命そのものを音として表現することとも言えます。多くの文化において、息や呼吸は魂や生命力と同一視されてきました。サンスクリット語のプラーナギリシャ語のプネウマヘブライ語のルアッハ、これらは、すべて呼吸と生命力と精神を同時に意味する言葉です。歌うことは、この生命の呼吸を意図的に、美しく、感情を込めて表現する行為です。その観点から見れば、歌うことは単なる健康法や娯楽を超えた、生きていることの根本的な表現そのものと言えるかもしれません。お風呂という、世界から切り離された小さな空間で、湯気に包まれながら声を解放するとき、あなたは自分の生命そのものを音として世界に向けて放ちながら、同時に自分自身の最も深い部分と対話しています。この行為に、どれほど深い意味が込められているか、今この瞬間、少しでも感じていただけたとしたら、この動画の目的の大きな部分は達成されたと言えます。第22章、日常に革命を起こす風呂化習慣の設計図。ここまでの章で、お風呂で歌うことの科学的、心理学的、哲学的な意味について、可能な限り深く掘り下げてきました。しかし知識は、行動に変換されて初めて意味を持ちます。この章では、これまでの知見をすべて統合して、あなたの日常生活に具体的な変化をもたらすための風呂化習慣の設計図を提案します。習慣の設計において最も重要な概念の一つが、行動科学における極小習慣の考え方です。人間の脳は、大きな変化に対して抵抗を示す傾向があります。毎日30分、腹式呼吸を意識しながら10曲歌うという目標は、理想的に聞こえますが、継続する上で脳の抵抗を生みやすい設定です。それよりもお風呂に入ったらシャワーを浴びながら1曲だけ歌うという極めてシンプルな行動から始めることの方が、習慣として定着する可能性がはるかに高いのです。習慣の形成には、ハビットループと呼ばれる3つの要素が関わっています。それはきっかけ、ルーティン、報酬の3つです。お風呂での歌の習慣に当てはめるときっかけはお風呂に入るという日常的な行動であり、ルーティンは歌うという行為であり、報酬は歌い終わった後の爽快感と心地よい疲労感です。重要なのは、このハビットループがすでに自然に成立しているという点です。お風呂という強力なきっかけが毎日自動的に用意され、その環境が歌いやすさという物理的なサポートを提供し、歌い終わった後の神経科学的な報酬が習慣を強化する。これほど習慣形成の条件が整っている活動は、日常生活の中でそれほど多くありません。具体的な習慣スケジュールの設計として、月曜日はテンポが速く前向きな歌詞の曲を選ぶことで、1週間の始まりに向けたエネルギーと気持ちの準備を整えます。火曜日と水曜日は、週の中間として最もストレスが蓄積しやすい時期です。この2日間は、感情の解放と自律神経のリセットを意識した選曲をします。木曜日は、少し挑戦的な新しい曲に取り組む日として設定します。新しいジャンルの曲や、少し音域が広い曲に挑戦することで、脳への認知的な刺激を増やします。金曜日は、その週に最も気に入った曲を繰り返し歌う日にします。繰り返しの歌唱は記憶の定着と歌という技術の向上をもたらし、達成感と自己肯定感を高めます。土曜日は、子供の頃に親しんだ懐かしい曲を歌いましょう。懐かしい曲は強い感情的な記憶と結びついており、これらの曲を歌うことはポジティブな感情の記憶を活性化し、心理的なリソースを補充します。研究ではノスタルジアが孤独感を軽減し、自己連続性の感覚を強化し、社会的なつながりの感覚を高めることが示されており、懐かしい曲の持つ心理的な力は侮れません。日曜日は、歌わずに静かに湯船に浸かる日にするのも良いかもしれません。歌うことをやめることで、そのコントラストから歌うことの価値がより明確になります。この習慣設計の核心にあるのは、歌うという行為に対して意図と意識を持つことです。なんとなく歌うのではなく、今日自分は何のために歌うのかを意識することで、その体験の深さとその後の心身への効果が根本的に変わります。習慣は繰り返しによって強化されますが、意識を持った繰り返しは単なる反射的な繰り返しよりも、はるかに深い変化をもたらします。第23章、声の科学最前線、最新研究が示す未来の可能性。この章では、声と歌に関する科学研究が現在どのような方向に進んでいるかについて、その最前線をご紹介します。まず注目すべきは、声の分析による健康状態のモニタリングの可能性です。
近年の研究では声の音響的特性すなわち声の周波数、分布生態の振動パターン声の揺らぎなどを精密に分析することで、様々な健康状態の変化や疾患の兆候を検出できる可能性が示されています。パーキンソン病、うつ病、心臓疾患などの兆候が声の音響的特徴に現れることを示唆する研究が複数の研究機関から発表されており、人工知能を用いた音声解析技術の発展とともにこの分野の研究は急速に進んでいます。この研究の観点から見ると、毎日お風呂で歌うことは定期的に自分の声の状態を確認するという健康モニタリングの側面も持ち得ます。歌っていていつもより声が出にくいと感じる日、声のかすれや変化が気になる日は、身体の何らかの変化のシグナルである可能性があります。声は身体の状態を反映する非常に敏感なバロメーターであり、毎日歌い続けることで自分の声の通常の状態を熟知していれば変化への気づきが早まるという実践的な効果があります。次に注目すべきは、音楽と腸内環境の関係についての研究です。腸内細菌層、いわゆる腸内フローラが、心身の健康に与える影響についての研究は過去10年で大きく進展しました。腸と脳は迷走神経を通じて双方向のコミュニケーションを行っており、腸内環境が脳の機能と感情状態に影響を与えることを示す研究が次々と発表されています。歌うことによる迷走神経の刺激が腸内環境に間接的な影響を与えるという可能性については、現在も研究が進んでいます。また、深い腹式呼吸による横隔膜の大きな動きが物理的に腸をマッサージし、消化機能を改善するという側面もあります。さらに、神経音楽学という進行の研究分野も急速に発展しています。神経音楽学は音楽が脳と神経系に与える影響を神経科学の手法を用いて研究する分野で、機能的 MRI や脳波計測などの最新の神経イメージング技術を駆使して歌うことや、音楽を聴くことが脳にどのような変化をもたらすかをかつてないほど詳細に明らかにしつつあります。最近の研究では定期的な音楽活動が脳の白質、すなわち神経線維のネットワークを物理的に変化させ、脳の異なる領域間のコミュニケーション効率を高めることが示されています。これは、歌うことが単に脳を活性化させるだけでなく、脳の物理的な構造そのものを変化させるという、非常に力強い知見です。毎日お風呂で歌い続けるというシンプルな習慣が、長期的には脳の物理的な構造を豊かにする可能性があるのです。科学は常に進化し続けており、歌うことの効果についての理解はこれからもさらに深まっていくでしょう。しかし確実に言えることは、これまでの研究が一貫して示してきたことです。歌うことは、人間の脳と身体と心にとって、これ以上なく深い恩恵をもたらす行為であるという事実です。第24章、歌声が変えた人生。心理的変容のプロセス。ここまで科学的なデータと理論的な考察を中心に話を進めてきました。この章では少し視点を変えて実際に日常的に歌うことを習慣にした人々の心理的変容のプロセスについて、複数の事例を通じて考察していきます。これらは特定の個人を指すものではなく、音楽療法の臨床記録心理療法の事例研究、そして歌唱習慣に関する質的研究から得られたパターンを統合した複合的な事例として提示します。最初の事例は40代の会社員の男性です。彼は長年、職場でのプレッシャーと家庭での責任の間で慢性的なストレスを抱えていました。軽度のうつ状態に陥り、心療内科を受診した際に、薬物療法に加えて日常的な音楽活動を取り入れることを勧められました。彼が選んだのは、毎晩のお風呂での歌唱でした。最初の数週間は、歌うこと自体に強い抵抗を感じました。歌うなんて子供っぽい。こんなことで何かが変わるはずがないという内なる批判の声が、歌声よりも大きく響いていたといいます。これは心理学で変化への抵抗と呼ばれる現象で、長期にわたる固定した自己イメージが新しい行動パターンを拒絶しようとする反応です。しかし彼は続けました。最初は小さな声で、恥ずかしさを感じながら、それでも毎晩一曲だけ歌い続けました。転機が訪れたのは、習慣を始めて3週間目のことでした。ある晩、子供の頃に家族とよく聴いていた曲を何気なく口ずさんだ時、突然涙が溢れてきたのです。ずっと蓋をしていた感情の箱が、音楽の鍵で開いた感じだったと後に語っています。この感情の解放体験を境に、彼の心理状態は少しずつ変化し始めました。歌うことへの抵抗が薄れ、声が自然と大きくなり選ぶ曲の種類が広がり、歌い終わった後の爽快感が一日の楽しみになっていきました。2番目の事例は、70代の女性です。退職後の生活の中で少しずつ社会的なつながりが薄れ、日々の生活に張り合いを感じにくくなっていた時期に、地域の合唱サークルへの参加を勧められました。しかし彼女は人前で歌うことへの強い恐れから、まずは自宅のお風呂で一人で歌い始めることを選びました。数ヶ月後、浴室での歌声に自信がついてきた彼女は、ついに地域の合唱サークルの扉を叩きました。お風呂が私の練習場で、そして私の勇気を育てる場所でした。あの小さな浴室の中で毎晩歌い続けたことが、
人前で声を出す最初の一歩への橋渡しになったんですと彼女は後に語っています。この事例はお風呂での歌が内向きな自己表現の場であるだけでなく、社会的な自己表現への橋渡し機能を用いることを示しています。3番目の事例は、30代の女性で、産後の精神的な落ち込みを経験した方です。育児の孤独感と睡眠不足、そして自分の時間がほとんど取れないという状況の中で、彼女が見つけた唯一の自分だけの時間が子供を寝かしつけた後の入浴時間でした。最初は疲れ果てた体をただ湯船に沈めるだけでしたが、ある日ふと子守歌を口ずさみ始めました。その子守歌は、彼女が幼い頃に母親から歌ってもらったものでした。この行為が彼女に2つのことをもたらしました。一つは、母親との記憶を通じた感情的なサポートの感覚です。孤独だと感じていた彼女が、歌を通じて過去の安全な記憶とつながり、自分は一人ではないという感覚を取り戻しました。もう一つは、歌うという行為が、育児の喜びと自己ケアを同時に行う方法として機能したことです。これらの事例に共通するパターンとして、以下のことが見えてきます。まず、変化は劇的には訪れません。最初の数週間から数ヶ月は、効果をほとんど感じられない忍耐の時期があります。しかしこの期間に神経系と感情系の深いところで、見えない変化が積み重なっています。次に、転機は多くの場合、歌が特定の感情記憶と結びついた瞬間に訪れます。理性を超えた感情的な体験が、変化の触媒となるのです。そして最終的な変化は、歌うこと自体への態度の変化として現れます。義務感からの歌唱が喜びからの歌唱へと変わるとき、それは単なる習慣の定着ではなく、自己との関係の変容を示しています。第25章。他者の声を聞く力、歌うことが共感能力を育てる理由。歌うことが自分自身にもたらす多くの恩恵についてはここまで詳しく見てきました。この章では、歌うことが他者との関係性、特に共感能力に対してどのような影響を与えるかという、対人関係の次元に焦点を当てます。共感とは、他者の感情状態を感知し、理解し、そして適切に反応する能力のことです。感情的知性の研究において、共感は最も重要な要素の一つとして位置づけられています。歌うことが共感能力を高めるとする根拠の一つは、歌が感情の静止化を促すという事実です。歌を感情を込めて歌うためには、その曲が表現している感情を深く理解し、自分の中でその感情を再現する必要があります。悲しい曲を歌うとき、私たちは悲しみという感情の質感、重さ、ニュアンスを歌声として表現しようとします。この感情の静止化プロセスは他者の感情を理解する際にも同じ神経回路が活性化されるという観点から、共感能力の訓練になると考えられています。私たちが他者の感情を理解するとき、脳は実際にその感情を自分の中でシミュレートするという処理を行います。つまり歌を通じて様々な感情を精緻に表現する練習を重ねることは、他者の様々な感情状態をシミュレートする能力を高める可能性があるのです。また、歌うことはミラーニューロンシステムの活性化とも関連があると考えられています。ミラーニューロンは他者の行動や表情を観察するだけで自分が同じ行動をしているかのように活性化する神経細胞で、共感の神経学的基盤の一つとして注目されています。さらに、歌うことは感情の語彙を豊かにするという効果があります。私たちが体験する感情は、言葉で表現できる以上に多様で複雑です。しかし言語化されない感情は、表現も共有も困難です。音楽は言語を超えた感情の表現システムであり、歌い続けることで私たちの内的な感情の識別能力、すなわち感情流度が高まると考えられています。感情流度が高い人は、自分の感情をより細かく識別し、表現することができるだけでなく、他者の感情もより繊細に読み取ることができることが心理学の研究で示されています。お風呂で一人で歌うという一見すると、非常に孤独な活動が実は他者との関係性を豊かにする共感能力の向上につながっているとしたら、それはこの習慣の持つ、もう一つの深い社会的価値と言えるでしょう。第26章、歌声と創造性。風呂場にインスピレーションが降りてくる理由。世界中の創造的な仕事をしてきた人々の伝記や回顧録を読んでいくと、ある興味深いパターンに気づきます。それは多くのアーティスト作家音楽家科学者たちが入浴中、特にシャワーを浴びている時や湯船に浸かっている時に重要なインスピレーションやアイデアが訪れたと語っているという事実です。これは単なる偶然でも都市伝説でもありません。この現象には脳科学と創造性の研究が交差する非常に明確なメカニズムがあります。創造性の研究においてインキュベーション効果と呼ばれる現象が広く知られています。これは困難な問題や創造的な課題に一生懸命取り組んだ後、意識的な思考を一旦手放してリラックスした状態になった時、突然解決策やアイデアが浮かび上がってくるという現象です。なぜ風呂場でインスピレーションが生まれやすいのか。その答えは脳のデフォルトモードネットワークの機能にあります。意識的な課題処理から離れてリラックスしている時、脳はデフォルトモードネットワークという内省と統合のモードに入ります。
このモードでは通常の目的思考的な思考では結びつかなかった脳の異なる領域間の情報が自由に結びついて統合される可能性が高まります。これが突然のひらめきや創造的なアイデアの神経科学的な正体です。そして歌うことはこのデフォルトモードネットワークの活性化に対して単純にリラックスするよりもさらに深い促進効果をもたらす可能性があります。その理由は歌うことが脳をリラックスさせながら同時に適度に活性化するという創造性に最適な覚醒レベルを作り出すからです。フロー状態の研究では課題の難易度と能力のバランスが取れた時、人間が最も創造的で生産的な意識状態に入ることが示されています。お風呂で自分の好きな曲を感情を込めて歌うという行為は、多くの人にとってこのフロー状態に入りやすい活動です。難しすぎず、簡単すぎず、感情的な関与があり、外部の評価圧力がない。この条件の組み合わせが、創造的思考の温床となる意識状態を自然に作り出すのです。また、作家や詩人の間でも、入浴中に言葉が浮かびやすいという報告は広く見られます。これは歌うことによって感情と言語が結びつく脳の状態が作られ、通常の論理的な思考回路ではなく、より感情的で直感的な言語処理回路が活性化されるためと考えられます。あなたが今、仕事上の難しい問題を抱えているとしましょう。長時間デスクに向かって考え続けても解決策が見えないとき、その問題を一時的に意識の後ろに退けてお風呂に入って思い切り歌うという選択が最も効率的な問題解決策になるかもしれないのです。歌い終わった後の脳がデフォルトモードネットワークに移行した静寂の中で、今まで見えなかった答えが浮かび上がってくる可能性は脳科学的に十分根拠のある現象です。風呂場は単なる清潔を保つための場所ではありません。それは人類が長い歴史の中で、無意識のうちに発見してきた最も手軽で最も強力なクリエイティブスタジオなのかもしれません。第27章、歌声と痛み、意外な鎮痛効果のメカニズム。この章では多くの人が知らない歌うことの驚くべき効果、それは痛みの知覚への影響についてお話しします。痛みは単純な感覚ではありません。痛みの体験は物理的な組織の損傷や刺激だけでなく、その人の感情状態、注意の向け方、期待、過去の経験、そして文化的背景によって大きく左右される複雑な心身の現象です。これは痛みのゲートコントロール理論として知られる概念で、1965年にロナルド・メルザックとパトリック・ウォールが提唱し、現代の痛みの神経科学の基盤となっている考え方です。この理論によれば、脊髄には痛みの信号を上位の脳に伝えるか否かを調整するゲートがあり、このゲートの開閉は様々な要因によって制御されています。注意が痛みからそれているとき、感情的にポジティブな状態の時、そして脳がエンドルフィンを分泌している時には、このゲートが閉じられ、痛みの信号が弱められるのです。歌うことはこれらの条件を複数同時に満たす活動です。まず、歌うことは注意を貸し、メロディ、リズム、呼吸へと向けさせ、痛みの感覚から意識を遠ざけます。次に、戦術のように歌うことはポジティブな感情状態を促進します。そして最も重要なことに、歌うことはエンドルフィンの分泌を促します。エンドルフィンはモルヒネと同じオピオイド受容体に結合する内因性の鎮痛物質であり、その鎮痛効果は非常に強力です。歌うことと痛みの知覚式位置の関係を調べた研究では、歌を歌った後に痛みの式位置が優位に上昇することが示されています。痛みの式位置が上昇するということは、同じ強さの痛み刺激に対して、より痛みを感じにくくなるということです。これは歌うことによるエンドルフィン分泌が、実際の鎮痛効果をもたらすという直接的な証拠です。また、慢性疼痛の管理における音楽療法の活用も医療現場で注目されています。慢性疼痛は組織の損傷が治癒した後も痛みの信号が持続するという脳と神経系の機能変化によって生じる複雑な状態です。慢性疼痛の患者は多くの場合、痛みへの過度な注意集中と痛みに関連した不安や抑うつを抱えており、これらの心理的要因がさらに痛みを増幅させるという悪循環に陥りがちです。音楽療法、特に歌唱を取り入れた音楽療法は、この悪循環を断ち切る有効な手段として、複数の臨床研究で効果が示されています。お風呂は、温熱効果による筋肉の弛緩と血行促進によっても、様々な身体的な痛みを和らげる効果があります。そこに歌うことによる内因性の鎮痛システムの活性化が加わることで、お風呂での歌は慢性的な肩こりや腰痛頭痛に悩む現代人にとって医薬品に頼らない自然な痛みの管理戦略としての可能性を持ちます。もちろん深刻な疼痛がある場合には必ず医師の診断と治療を受けることが前提ですが、日常的な身体の不快感や疲労から来る痛みに対して毎晩のお風呂での歌が継続的な緩和効果をもたらし得るという可能性は非常に実践的な価値を持っています。第28章、沈黙の前の歌声。死と向き合う時に音楽が果たす役割。この章は、これまでのどの章とも異なる非常に深くて静かな領域に踏み込みます。それは、人生の終わりに近づいた時、歌うことがどのような意味を持つかという問いです。緩和ケアの現場では、音楽療法が非常に重要な役割を担っています。
終末期の患者が抱える苦悩は身体的な痛みだけではありません。人生の意味への問い、愛する人との別れへの悲しみ、死への恐れ、そして自己の存在が消えていくことへの不安、これらの実存的な苦悩に対して言葉だけでは届かない領域があります。そこに音楽、特に歌が持つ力が発揮されます。緩和ケアにおける音楽療法の臨床では、終末期患者が自分の人生の中で大切だった歌を歌うという行為がその人の人生の物語を統合し、自己の連続性を確認し、平和な気持ちで人生を締めくくる助けになることが長年の臨床経験から報告されています。一曲の歌の中にその人の人生全体が凝縮されていることがあります。初めてのデートの日に流れていた曲、子供たちが幼かった頃に一緒に歌った歌、苦しかった時期に何度も聴いて支えられた曲、これらの歌は単なる音楽ではなく、その人の人生の記念碑です。人生の終わりにそれらを歌うことは、自分の人生を肯定し、感謝し、記念する行為となります。また、歌うことは言葉では表現できない感情を表現する手段として、特に終末期において重要な役割を果たします。ありがとう、愛している、さようなら。これらの言葉は、時に直接口にすることが感情的に困難な場合があります。しかし歌という形を取ることで、これらの感情がより自然に、より深く表現されることがあります。緩和ケアの現場では、歌うことによってそれまで言葉にできなかった感情が解放され、愛する人との最後の深い対話が生まれたという体験が複数報告されています。この観点から見ると、毎日のお風呂での歌には非常に深い意味での性の実践という側面があります。今日も声が出る、今日も好きな歌が歌える、今日も感情を声に乗せて解放できる、この当たり前に思える事実が、実はどれほど貴重で、どれほど感謝すべきことかを、終末期ケアの現場は私たちに教えてくれます。あなたが今夜お風呂で歌うとき、それは単なる習慣でも気晴らしでもなく、自分が今生きていて声があって感情があって、それを表現できるというかけがえのない存在の喜びの表現でもあるのです。最終章、すべての歌声が向かう場所、統合と覚醒の先にあるもの、長い旅でした。序章から始まり、人類の進化の歴史、音響、物理学、神経科学、内分泌学、免疫学、心理学、哲学、文化人類学、そして緩和ケアの現場まで、私たちはお風呂で歌うという一つの行為を可能な限り多くの角度から照らし合わせてきました。この最終章では、これまでの旅全体を俯瞰しながら、最も根本的な問いに向き合います。それは、結局のところ私たちはなぜ歌うのか、そしてその歌声はどこへ向かうのかという問いです。まず、これまでの旅で明らかになったことを整理してみましょう。脳科学の観点から見れば、歌うことは人間が行える活動の中で最も多くの脳領域を同時に活性化させる行為の一つであり、神経可塑性を促進し、脳の物理的な構造を豊かにする可能性があることが示されています。医学的な観点から見れば、歌うことは免疫機能を高め、自律神経のバランスを整えない陰性の鎮痛システムを活性化させ、ホルモンバランスを最適化し、呼吸器系と体幹の筋肉を鍛えるという、これ以上なく包括的な健康促進効果を持っています。心理学的な観点から見れば、歌うことは感情の解放と処理を促し、自己肯定感と自己需要を高め、共感能力と感情的知性を豊かにし、反数思考を断ち切り、創造性とインスピレーションの扉を開く鍵となります。社会的な観点から見れば、歌うことは人々の間にかつてないほど早く深い絆を生み出し、孤独という現代の疫病に対する根源的な解毒剤となり得ます。そして哲学的文化的な観点から見れば、歌うことは人類最古の自己表現の形式であり、内側の世界と外側の世界の境界を溶かし、今この瞬間に生きているという根本的な事実を音として体現する行為です。これら全てを統合したとき、見えてくることがあります。お風呂で歌うというシンプルな習慣は、実は人間が自分自身の最も深い可能性にアクセスするためのコストゼロの扉なのかもしれないということです。扉を開けるために必要なのは、特別な才能でも、音楽の訓練でも、高価な道具でもありません。必要なのは、ただ声を出す勇気と、毎日その扉の前に立つという選択だけです。ここでグレー心理学の核心に触れたいと思います。グレー心理学が問うのは、人間の行動の表面的な意味ではなく、その奥に潜む真の動機と効果についてです。お風呂で歌うという行為を表面的に見れば、それはただの気晴らしです。しかしその奥に潜む真の意味を問うとき、それは人間が自分自身の神経系、ホルモン系、感情系、そして存在の深層にアクセスするための最も原始的で、最も洗練された自己ハッキングの一つであることが見えてきます。自己ハッキングとは、自分自身のシステムを深く理解した上で、意図的にそのシステムに働きかけ、望む変化を引き出すことです。薬も、高価な機器も、専門家のサポートも不要です。声という生まれながらに持っている楽器一本で、あなたは自分の脳を変え、ホルモンを調整し、免疫を強化し、感情を整え、神経系をリセットすることができます。これほど強力で、これほど手軽で、これほど副作用がなく、これほど本質的な自己変革のツールは他にそうそうありません。しかしここで
この動画全体を通じて最も重要なメッセージをお伝えしたいと思います。それは、効果のために歌うことをやめてほしいという、逆説的な提案です。健康に良いから歌う。脳に良いから歌う。ストレス発散のために歌う。これらの動機は、歌い始めるきっかけとしては素晴らしいものです。しかし最終的には、そのような目的論的な理由を超えたところで歌ってほしいのです。ただ歌いたいから歌う。声を出すことが気持ちいいから歌う。この曲が好きだから歌う。その無目的な純粋さの中にこそ、歌うことの最も深い恩恵が宿っています。心理学の動機づけ研究において内発的動機づけ、すなわち活動そのものが目的であるような動機は、外発的動機づけよりもはるかに持続的で、その活動から得られる心理的な恩恵が大きいことが示されています。健康効果という外発的な理由で歌い始めても、最終的には歌うことそのものが目的となる内発的な動機へと移行することがこの習慣を生涯のものにするための鍵です。そしてその移行が起きたとき、あなたはもはや健康法としてではなく、自分の存在の表現として歌っているでしょう。その歌声はお風呂の壁に反射して戻ってくるだけでなく、あなたの細胞の一つ一つ、神経の一本一本、感情の最も深い層まで染み渡り、あなたという存在そのものを少しずつ確実に変え続けます。今夜、お風呂に入った時、シャワーの音に紛れて、あるいは湯船の温かさに包まれながら、遠慮なく、恥ずかしがらず、評価を気にせず、ただただ、あなたの声で、あなたの好きな歌を、魂の底から歌ってみてください。その一曲が、あなたの今夜を、そして明日を、そして人生を、少しだけ、しかし確実に変えていくでしょう。エンディング。視聴者へのメッセージ。この動画を最後まで見てくださったあなたへ、長い時間、共に旅をしてくださって、本当にありがとうございました。今日お話ししたことは、難しい理論でも、特別な人だけに当てはまる話でもありません。これはあなたの話です。あなたがすでに持っている声の話であり、あなたが毎日入っているお風呂の話であり、あなたがもうすでに持っている無限の可能性の話です。科学は、私たちが直感的に知っていたことを証明し続けています。歌うことは良いことだ。声を出すことは気持ちいい。お風呂は最高のリラックス空間だ。これらの直感は正しかったのです。そして今日、その直感が多くの科学研究によって裏付けられたことを、あなたは知りました。知識は力です。しかし行動しない知識は、ただの情報に過ぎません。今日学んだことを、今夜のお風呂から実践してみてください。うまく歌う必要はありません。大きな声を出す必要もありません。ただ、今日この動画を見たということを心の片隅に置きながら、少しだけ意識を持って、あなたの声で、あなたの好きな曲を歌ってみてください。その小さな一歩が、やがて大きな変化へとつながっていきます。このチャンネルでは、今後も科学と心理学と哲学の交差点にある、人間の可能性と行動の真相に迫るコンテンツをお届けしていきます。もしこの動画が少しでもあなたの心に響いたなら、高評価とチャンネル登録をしていただけると、次の動画制作への大きな力になります。そして、今夜お風呂で歌った曲をコメント欄に書いてみてください。あなたのコメントが、同じように今夜歌おうとしている誰かへの、最高のインスピレーションになるかもしれません。声がある。歌える。今日も生きている。それだけで、あなたはすでに十分に素晴らしい。また次の動画でお会いしましょう。